今回は暁の不死身キャラ被弾って〇〇なのに不死身について読者の反応集をご紹介します。チャンネル登録と高評価よろしくお願いします。それでは本編どうぞ。何の制約もなく普通に不死身だったやつ。冷静に考えたら結構やばいだろこいつ。恵まれた能力からクソみたいなセンカースマ。不死身ならもっといい戦法あるやろな。なんやねん、相手の血を採取して舐めてサークルに入ってリンクさせるとかいうクソ面倒で弱い術は。本体が雑魚なためすぐ体をばらされます。なお戦闘能力。なんで前線に来てしまったのか快楽なんて求めるからや。あの術って遠隔でも発動するなら相当ヤバいよな。よく考えるとめっちゃヤバいな。少なくともシカマルと怠慢してたとこから格図に聞いてたしな。仲間が血持ってきて遠くの被弾に飲ませたらやりたい放題やん。禁術ってそういうもんやろ。ガシで死ぬもよ。初見攻略じゃないシカマルカカシとかいう天才を相手取って、前線してる時点でただものじゃない。まずカカシとは戦っていない刃物に自分の血液つけられたのに気づかない。なぜか攻撃してきた刃物に怪我なく血をつけられる車輪ガン並みの動体視力を持つ脳筋頭脳線のシカマル。オロチマルが全く興味を持たなかった謎。邪神様とかいうクソ適当な名前。まだ20歳くらいやったしじっくり10年くらい修行してたら手がつけられなくなってたんやない。不死身とかいうあの世界だとただの雑魚能力。被弾舐めすぎやろ。能力バレてる上車輪ガンのカカシ相手に切り合いだと互角な時点で基礎もめっちゃ強いぞ。カカシがくない一本で戦ってるのにあいつはでけえ釜振り回してる時点で公平じゃないやろ。頭も悪いし車輪ガンプラス担当を相手に大釜だけはもう車輪ガンを凌駕してる。いや車輪ガンあってもどうにもできんやん。あんな振り回しながら攻撃されたら隙もできない片場で湾曲の大釜とかハンデそのものでしょ。しかもカカシは同時どころか未来し波のコピーができるザブザ戦でそれを相手取れる時点で車輪ガン超えてるわ。そもそも血取られたら終わりなんやから迂闊に攻撃できんやん。だから車輪ガンを持ってるのに反撃できなかったんやろ。シカマルがトマトケチャップみたいに刃先にピュッピュしてる時点で車輪ガンのカカシからしたら怖いはずがない。じゃあなんでカカシは反撃もせず防戦一方やったんや。少年誌だからや。メタ的な話になってくんのかな。しかしカカシの普通の区内でも余裕で弾ける程度の切れ味の釜に刃こぼれ一つつけられなかったアスマの風遁陣って何やったんやろな。ライトンはザブザの首切り包丁とかもサクッと切れちゃうくらいの切れ味があるのにカカシの区内と同じ程度の切れ味ってなんやねん。なおシカマルごときでも刃先に無傷で他人の血をちょこちょこつけれる模様。しかも被弾はそれすら気づけない。胴体視力も低すぎる。車輪ガンないカカシでも雷切りでボロボロに切り裂きまくれば終わりやん。被弾の胴体視力じゃカウンターなんて無理。カカシがバテバテじゃない時点で流してるやろ。再生能力のない不死身って地味に斬新だよな。直してくれる相方がいなかったらバラバラのままって。コンビ組む相手絶対間違えたやろ。格図が体をつなぎ合わせてくれてる。格図いなかったらブーンで首切られたまんまで負けてたぜ。不死身で弱いって大変なだけよな。ベジータって不老不死になったとして何回フリーザに殺されかけるつもりやったんやろな。フリーザ様が老衰で死ぬまで粘るんやぞ。ちょっとボコられただけで泣いてたから強くなるより先に心折れてそうやな。相手のデータ収集する兜と組めば世界取れたのに。言うほどあの釜は攻撃範囲広いか。なんか定期的に儀式せなあかんとかないんか。属性変化といいここら辺黒歴史やろ。不死身なら雑に柱間細胞注入すればよかったのにな。マジでただ不死身なだけだった。被弾また死にてえやつ来た。こいつを強固な拠点に置いといて対象の血を少量運んでくるだけで無双できるのになぜしないのか。競技に反するんやないの。釜にサソリの毒塗っとけ定期。卑劣様と被弾夢の最強タップ。卑劣斬りでちょっとでも傷ついたらあとは拠点の被弾に血をあげて終わり。強いな。綱デイたちの情報欲しいから適当に暁捕らえたいな。バラバラで埋まってる被弾掘り起こして尋問すればいいのにって思った。戦争だとデイダラは無双できるだろうしコナンも地味に壊れた性能しとる。作者なんも考えてへんやろうけど。コナンってカトン飛ばしてるだけで勝てそうやけどな。起爆札6000億枚操れる時点で終わりやそんなん。でもあれって事前に用意しとかなきゃあかんのやろ。6000万じゃなくて6000億枚だからな。起爆札の調達能力すごすぎる。別に起爆札やなくても6000億枚の紙を個別に操れる時点で質量勝ちできるから桁間違えとるわほんま。暁の会計係格図さん、また起爆札の領収書が届いたお。チャクラネルと札が倍々に増えていく能力でもあるんやろ。無駄な効率だな。俺なら江戸天使た死体に起爆札を無限に口寄せし続けるわ。コナンが集めた札を卑劣様が口寄せで読んだら笑うわ。
被弾って二代目火影が生きてたら捕らえられてえぐい実験されそう。初見殺しの不意打ち戦法を極めれば普通に強いやろな。被弾は長戸みたいに後ろで構えてるのが最強だよな。前線に出てくる理由がない。宗教上の理由なんやろ。自ら傷つけた敵しか術にかけられないとか。設定上は未だに生きとるんやろこいつ。暁で一番弱いのって結局被弾やったんか。ドトンで囲われただけでつむざこ。周りが邪神っていうのはわかるけど、進行してる本人まで邪神っていうのは違和感しかなかったわ。聖堂が殺戮の上、宗教の名前も邪神教だからしゃあない。現実でも悪魔だから格好よくて好きって進行してる悪魔崇拝者いるし、そこは別に気にならんわ。被弾と格図って赤月土でにを組ませた最弱コンビだけど相性は良かったんだろうな。不死身なのにあんまり発狂してないのすごい。不死コンビは美獣には強いやろからスカウトされたのはわかる。不死身強いというのがそもそもの間違い。定期の地に不死身の江戸天軍団が封印中一つで無効化されてたからな。オロチマルはイタチやサスケなんかよりこいつ狙いよ。こいつが一番オロチマルの理想個体やん。あの世界そもそもどっこも卑劣やから赤月が特別突き抜けて悪役って感じせんわ。里が戦争で赤月を雇うんごの精神やしな。霧がクレイ育成した忍び同士で殺し合いさせて生き残った一人しか忍びになれません。地味に狂ってるよな。しかまるあの術はおそらくあの縁の中でしか発動しない。モブすげーなんて洞察力だ。いやそこは誰でも推察できるポイントでは。にびかれます雨だろうと三日三晩、魔像に封印術使えます。シャリンガン相手に近接戦闘できます。こいつがしかまるに傷一つつけられなかったわけ。しかまるの身体能力急に上がってて草生えるわ。江戸天聖とかなり相性いいやろ。栄養取らないと死ぬらしいけど、カブトは被弾の場所知らんかったんか。あの自殺術って前線でやるにはあまりにも欠陥だらけやろ。発動の制約重すぎるから怠慢では強者相手にまず発動できないし、仮に発動できても地面割られて終わりだし、乱戦だと味方に要介護してもらう必要があるし。いや初見殺しすぎる。殺したと思い込んで撤退した時点で詰む。あいつ埋められた後どうなったん。奈良家の鹿が見張ってるから暁も怖くて助けに来れないらしい。鹿杖？這いつくばってる今そこに。不死身の体を使ってやることがあれはな。怠慢で首落とされたら詰むざこ。栄養取らないと死ぬらしいけど、奈良県の土地で鹿に見張られてる意味ないじゃん。こいつで五条旗爆札やればよかったのにな。こいつの場合粉みじんになって死ぬやろ。あいつ被弾が塗ってくれる前提でスパスパ切られすぎだろ。三代目火影の息子であり守護忍獣に死のアスマを倒した男やぞ。あの地陸さんより500万も懸賞金高いのすごすぎる。血統定期サルトビ細胞だけで2000万ぐらい値上がりしてそう。死なないけど首切られただけで格図に縫い合わせてもらってたし、自爆戦術には無関やろ。コッパみじんになって散らばりっぱなしやぞ。アニオリで被弾兜に江戸転されてた出岸元があれにゴーサイン出してたってことは、餓死というか栄養取れないから被弾は対戦前に死んだ設定。こいつ地面に埋められてるから無限つくよみ食らってないの。草ナルトたちがかぐやに負けてたらこいつがチェンソーマンみたいな戦い方して勝つんやろな。盲目の忍びには効かないんよな。死なん言うけど江戸転生みたいに体が復活する描写なかったし、物理的に体葬れば死ぬよな。普通に火力足りてないやろ。マダラこの発信です。イタチこの発信です。オロチマルこの発信です。オビトこの発信です。サスケこの発信です。ペインコナンこの歯の地雷屋に育てられました。サソリこの歯の白い牙に両親殺されたから闇落ちしました。この歯滅ぼした方がええんちゃう。マダラウチハイタチウチハオロチマルウチハシンジェオビトウチハサスケウチハウチハが悪いよ。カクズこの歯のホカゲを殺せと無理ゲー言われて闇落ちせざるを得ませんでした。イタチは許したれや。イタチはホカゲよりもこの歯がクレの里を思える男やで。被弾にアマテラスぶつけるのは無謀すぎる。初見殺しなだけで本人の戦闘力が低すぎる。タイプ的にはカンクロウに完封されるやんけ。暁で一番かわいそうなやつ。生き残る方が悪いわ。近術で不死身になる前で柱間から逃げおおせたのすごよ。めちゃくちゃツーマンセル向きの術なのにな。一人でやろうとしなければしかまるたち死んでたやろ。オロチマルよりも不死に到達していて草生える。こいつ自己再生できないっぽいけど、お腹の刺し傷とかどうしてんだろ。穴くらいは自分で塞げるのかな。後半の江戸天ラッシュはあかんわ。不死身の大安売りやん。しかもこいつと違って欠損しても勝手に治るし、読み返しても属性要素いらんかったと思う。デイダラの爆弾がライトンで無効化されるのとか茶番すぎやろ。被弾の邪神様は何属性なんや。属性といえば三代目火影最強。ライトンに致命的に弱いのにドトンの因わかりやすすぎるしな。紙で属性判断するやつとか水見式かな。って草生えたわ。
Y ポケモンの地面技が電気で無力化されて困惑。後半のボスキャラが属性ほぼ無意味で忍術も封じられて戦術か体術しか効かないのメタリまくってくるソシャゲみたいなバランス感覚で草。ネジもエドテンすればいつでも会えるな。もう少し死ぬのが遅かったらナルトが4代目ホカゲの息子って発覚して軽く脳破壊されてたからないいタイミングで死ねたわ。ネジならで丈夫だ。エド転生で生きけいれる。この葉の忍び賞金首の監禁所は近くだと5カ所になんで犯罪シンジケートの場所把握してるのに野放しにしてたん。イタチの手配書みたいなのに俺が殺してやりたかったとか愚痴ってたしあいつらも賞金もらってんだろな。公務員っぽい忍びは里に持ち帰ってもはした金しかもらえないんやろな。ナルトサスケの火を風で強くできるってばよ。属性でやりたかったことはこれや。ナルト俺ってばサスケと相性良かったんだな。暁って出てきたあたりがピークよな。実際戦い出したらあっさりしてる。格図はその後もエド転されて出てきたのに被弾は掘り起こされもしなかったな。皆さんは暁の不死身キャラ被弾って〇〇なのに不死身についてどう思いましたか？皆さんの感想コメントもお待ちしています。チャンネル登録もよろしくお願いします。